ピリチュアル、それ毎日の修行でしょ。たくさんの本を読むでしょう。たくさんの講座を通うでしょ。すべてを清めるでしょ。そうではないと思う。なぜならば、スピリチュアルという自分自身を理解することで、それによって自分の知識、外の経験、外の情報だけにとどまる。まずは自分からの知識、引っ張りだ。自分は修行している気軽あるの人と接したく。そもそもそういった潔癖症に溢れて考え方、スピリチュアルでしょう。違います。それは自我に過ぎ。そして世の中では最大の罪といった、そういった自我に従うことで、自我があること、自分は他人よりも上と見られる。なぜならば自信がないから、すなわち自分アブソルートの一部であることを見られないから。だから最初、そういった帳の自我を発見、それを許しながら離れていき、スピリチュアル的に上がっていくのはいかがでしょう。そうするところ、よしあしもなく、自分は自分の周りも上々に引っ張れるように。だから最初、親からなら偏見、強情を捨てましょう。